紹介をします。今日はこれです。お母さんから借りました。汚いです。すいません。次。これです。すごい。お母さんたちはこっちかこっちしてます。パーティーの時とかこれをしています。次。これです。あ、落ちちゃいました。キラキラでいいでしょ。じゃあお母さんが全部使いましたよね。最後。BB なんとか。イェイ。バイバイ。